5日夜は、西日本の広い範囲で雨が降りそうです。特に九州では、雷を伴った激しい雨が降るところもあります。東海や北陸も所々雨雲に覆われています。西部地域に雨雲が発達。5日は西から低気圧と前線が接近中。夜の帰宅時間に九州から近畿にかけて広く雨が降ります。特に九州では北部を中心に大気の状態が不安定になり、ところによっては雷雨や大雨となる恐れがあります。四国も雨足が強くなります。また、風が強まります。レインコートとレインシューズがあると便利です。また、東海や北陸は所々雨が降っていますので、折りたたみ傘を持っていくと便利です。